こんにちは。今日は、ハノイの塔というこういった写真のゲームについて、お話ししたいと思います。ハノイの塔というこのゲームは、棒に円盤状のものがこのように下から大きい順に刺さっていて、1回に1枚を動かして、途中下よりも大きい円盤を上に置いてはいけないというルールで、この塔全体を完全に移動させるのに、何回かかるかというゲームでして、これには伝説があって、5000年前、インドのあるお寺に、これの64段バージョンのものがあって、神のお告げで、そこのお寺の僧侶たちは、昼夜を問わず交代でせっせと動かし続け、でその64段が完全に移動しきった時に、世界が滅びるという伝説で、5000年経った今でも一生懸命どこかでやっているらしい。やってないでしょうけど。で、じゃあ一体何枚だったら何回かかるのかということを考えてみたいんですが、まあ中学入試や高校入試でしたら、まあ規則性を予想させて、で、まあ手計算でできる7、8枚程度の回数を答えさせるという問題になるでしょうし、大学入試でしたら、N 枚の時に何回かかるかを N を用いて表せといったような問題になると思います。じゃあ一体どうのあるかを考えてみたいと思います。まず1枚だったらもう極めて簡単な話で1回でおしまいです。1枚だったら当然1回です。じゃあ2枚だったら、2枚も比較的簡単で、2枚だったらまずこれをここに、まあ、どっちでもいいですけど動かすしかないと。で1回で、そしたらこれがこっちに動かせると。2回。で、これをここに動かせば出来上がりです。2枚だったら3回ですと。じゃあ3枚だったらどうなるかっていうと、3枚だと、まあ、最初に3枚あって、まず、この上の2枚を両脇に寄せると。これだからこっからこう行くのに、1回、2回で、2回でこのような状態になりました。そして、この一番ちっちゃいのを、ここに戻すと。で、3回。これで3回ですね。で、そしたら、ここが空いたんで、この一番でっかいのをここに持ってきて、これで4回。で、このちっちゃいのを脇に寄せて、5回。で、2番目にでかいやつをここに持ってきて、6回。そして、ここに持ってきておいた一番ちっちゃいのをここに持ってきて、7回で完成と。ということで、3枚だったら7回で出来上がりということで、で、まあ、4枚になるともうかなり数が増えるんで、じゃあ、ここからはどういう仕組みになってるかということについて考えてみたいと思うんですが、今、3枚の時に、結局は実は、この2枚を動かす時に3回かかってます。まずこの2枚を完全に動かす。これで3回です。で、下の土台をこっちに移して、プラス1回。で、またこの2枚を完全に動かすのには3回かかってるんで、また3回と。ということで、3+3+1の7回かかってると。じゃあ一体どういう仕組みになってるかっていうのはもうお分かりいただけたと思うんですが、一番下に、ある一番でっかいので、上に何枚か知りませんか、この一番下以外のこれをまずドカンと動かすと。で、そしたらこの一番でかいのが動かせるんで、それをこっちに持ってきて、で、またこれをここに乗っけてやればいいと。ってことは、前にかかった1枚増える前の回数、これで言うなら、2枚の場合の3回、これがここに来るのに3回。で、一番下を動かすのに1回。で、またこれをこっちに持ってくるのに3回。ということで、4枚の時は、この上の3枚を動かすのに7回。で、一番下を動かすのに1回。そしてまた、この3枚を動かすのに7回なんで、7×2+1 で15回という。風になって、あとはもう、前の回数5枚だったら
これを15回で1枚動かして16でまた15回ということで31回というふうにして計算していけば、まあでかくなる前ぐらいまでだったら手計算でもできますということです。じゃあ、高校生だったらこれ N 回 N 枚の時に何回かかるかっていうのはもうこれはもう全化式ですと。N 枚の時に AN 回かかるとするならば、1枚増えた AN プラス1はこれが2個と、あと一番下を動かす1回というこういう全化式ができて A1 が1ですと。じゃあもうあとはこれを解くだけなんで、まあこれ変形して AN プラス1足す1が2括弧 AN 足す1と、これでちゃんと元の式と同じですということは、 AN 足す1という数列は A1 が1なんで初項が2で、これはもう2倍ずつしていく等比数列なんで、項比が2の等比数列なんで N-1 乗と。じゃあ AN は 2×2 の N-1 乗ね、2の N 乗とで、プラス1がこっち来るんでマイナス1とということで、N 前の時には2の N 乗を引く1回かかるということが分かると。じゃあところで最初に話した64段だったら一体どれだけかかるのか。今出したこの式の N に64を入れればいいだけなんですが、2の64乗、これはもはや手では計算できなくて、iPad の電卓さっきはたいたら、約 1.8×10 の19乗と。まあ、大雑把に言うと約2の後に0が19個。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19個。まあ、約これだけ。回かかると。まあ、ちょっとこれだと多すぎですけど、まあ、約これだけ回かかると。で、じゃあ、そのお坊さんたち、頑張ってどれぐらいかかるのかっていうと、まあ、じゃあ1回に1秒、1枚動かすのに、1枚1回動かすのに1秒だとすると、60秒で、1分間で60枚。で、まあ、ややスピードを上げて100で割ったよと。これで、分になったと。で、じゃあこれ何時間かっていうのをまた60で割るんですが、まあ、60だけど、まあ、景気よく100で割って、これで時間になったと。で、今度は日に直すのに24で割るんですが、これまたサービスで、これでいいや。っていうので日と。で、これを365で割れば年になるんだけど、またサービスで1000で割ってやると。で、これだけ年かかると。かなりサービスして割っちゃって、年。じゃあ何年かつと、1、10、100、1000、万、10万、100万、1000万、1億、10億、100億、200億。まあ、かなりサービスして割って200億年なんで、まあ、1000億年以上かかるんじゃないかなと。宇宙が誕生してから100まだ何十億なんで、まあ、地球が、世界が、ハヌイの塔の伝説によって滅びることは、まあ、当分まだなさそうだということが分かっていただけるかと思います。では、以上です。ありがとうございました。